まこなかです。ブリガンダインの続きやっていきましょう。前回一つの勢力忍び族を滅ぼしたところで終えました。でこの後どこ行くかですが、全体このように見て一番簡単なのはこの左側から上がっていくことなんですが、ちょっと簡単になりすぎるかなということもあるので、でちなみにここの拠点、ここが多分今回のメインの主人公的な扱いなんですけれども、なんでこれやらなかったかというと、ちょっと簡単すぎるかなというのがあって、もうここを取った後はこの右側行って、さらにこの一直線で全部取っていけるんですよね。そうなると面白くはないかなということで別の勢力で始めたんだけど、ならば左上やっぱり行かずに別のところから行きたいと思います。で南側から行こうとすると、これ戦場が多分水のエリアになると思うので、まあ、ここは水ではないけれども、さらに南が行くと多分海に出ると思うので、そうなると水辺が多くなる、多分水辺が多くなると戦いは不利になると思うので、水の能力の持っている人がいないので、あでもあれかな、これパッと見軒並み陸で戦えるのかな、なんかそこまで水辺が多いというような感じでもないけれども、まあここも比較的簡単なんでね、一直線で行けばいいだけなので、で一直線で行ってここまで取った後にどうするかとかいろいろ考えられるんだけれども、まあとりあえずは無難にこの紫を滅ぼそうかなと。多分死者を追い返して初段して追い返してきたっていうのがこの紫の勢力だと思うので、ここを早速じゃあ行きましょうか。また編成とかはやってきますが、クラスチェンジだけでも見ていきましょう。これはいくつか強くできるんだけど、アークエンジェルコストが上がってしまうので、このあたりコスト絡みで扱える部隊数が限られてしまう。あーこれどうするかな、ペガサスはすでにあるんだよね。でナイトメア、魔法はヒールは引き継がれる。で他にも攻撃系の魔法がなんか追加されてるように見えるので、もしくは相手の状態を下げる、そこら辺狙ってナイトメアも選んでみましょうか。で他クラスチェンジできるのがあと1体いるはず。これじゃあこっち側はペガサス、こんな感じでいきましょう。あとは他の仲間になったこの人物、ここに、まあ、すでにここにいるけれども、これらを与えていったりとかね、サンダードラゴン与えていったりしながら進めていきます。そこら辺の設定はやっておきます。では移動なども済ませて早速進めていきましょう。これは敵からあまり攻めてこないので、まあ、そのように設定やってるんだけれども、攻めてこないので暇といえば暇なんでね、どっちが行くかやっぱり下の方を優先で行きましょうか。攻撃、まあこのメイン3名、そろそろ他のも使いたいけど、まあ、どうしてもメインだけでもなんとかなってしまうので、メインのキャラクターのみになってしまう。まだ経験稼ぎもね他できてないんで、そこら辺余裕ができればまた別のキャラクターも出していきたいけれども、さてマナサリージア早速進行していきましょう。いよいよまた別勢力との戦い、オルタニアの戦いだが、ここ滅ぼすのがいいのかどうかちょっと難しいんだよね。真ん中全部取っていくと上下から挟まれるようになるので、本当にそんな戦い方がいいのか。そしてここは水のマップでもあるので水辺が多い、多分沼地だと思うけど。そして敵はフルでやってきてる。ムールエンジェ三姉妹よ、エルザウザーラにご加護を。神よ、私たちをお守りください。多分今みたいに君主でなくてもセリフが用意されてるんだろうね。負傷者の治療も見落とさないようにしないと。ここら辺が多分沼地だと思う、湿地か。
あと湖、ここら辺道路のそばにも湿地があるので移動も難しいけど、ある程度抜けてしまえばそこまで難しくないかも。移動だけはやってきます。やりましょう。さて敵がそろそろ寄ってきているけど、襲ってきたね。ディフェンススキル、ここら辺はそこまでダメージを受けてないから問題ないでしょう。早速戦うことになりそうだけど、どうやって詰めていくか。これは得意な場所が湿地で、なおかつ湿地にいるから命中と回避がプラス 20% ずつになっているので、そう考えると厄介だね。そうした場所に行く前に倒すという手もあるけど、ここも湿地か、違うな、ここは道か。ならばとっとと前に出て倒すか。これで与えるダメージ145でも倒しではしないんでね。だが敵はそこまで強い行動はできないと考えて、一気にこの一体だけでも倒してしまいましょう。うわ、でもそっかそっか、ディフェンススキルね。思ったほど敵の耐久が減ってない。魔法フレーム、これでも倒しきれない。一味違うわよ。163となると、これ後ろに回り込ませて、これでなんとか倒し、いや切れない、今1ポイント残ったな。で今舞台動かしたことによって回復ができてない。あの一体なんとか倒したいけど、一マス開けては攻撃できない。わしの指示に従えば。これ辺魔法を使っときましょう。石化が個人的には面白いと思うんだよね。我が魔術を見せよう。これで完全に無効化できるから反撃受けずに倒せる。そしてまあ上の方石化のところ行って戦うのもいいか、悪くないねこれね。あーでもそっかそっか、なるほどね、この飛空系に有効な弓の攻撃やってくる敵がいるから前行くわけにはいかない。これも飛空系なんでね、いやー詰めらんないなこの辺り全く。じゃあ少し前に出すだけでとどめましょう。あとカインが遅れるな、足が遅いからかなかなか前にたどり着けないんでね。これでなんとか下の方は倒せるはず。ようやく一体倒すことができている。そろそろカインに関しては別のキャラクターに変えようかなとか思ってるんだけど、誰かしらいればいいけどね。ディバインレイは確か届かないはず。一つ前抜けときましょう。これは回復。ケンタウロス、よしやるぞ。寄ってきてるね。しました。だが向こうから今攻撃はやってこなかった。おしまいにしましょう。そしてフロスト154、メディカ、石化が解かれる。そうかそうか、解かれたら即座に行動できるのか。そこまで大ダメージでなかったからよかったけど、だが集中遅れ、まだ何とか耐えている。上の方狙われてんね。
とはいえなんとか防ぎきれそうなんだよね。上は上で技、ここでまず2体に向かって放つ。この下一直線やっても1体しか当たらないんでね。となると通常攻撃だとそれでも全然倒しきれるような状況ではない。ケンタウロス、ラーショットで。下に関してはこのボスクラス倒してしまうのがいいのかな。全部丁寧に倒そうとせずに。ここまでいっといて、あと残り108ポイント。せや。このナイトメアで倒せるね。これで全部下持っていくことができている。わしとて志仲間のみここで倒れるわけには。一体捕まえたね。多分このゾンビ系はまだ仲間にできないような兵科なので、どんな感じか実際に触って楽しめるね。状況まで持ってった。敵はおじけづいてる今よ。どうなんだろうな、技でこの主人公そこまで強いものがないので、そうなると魔法しかないんだよね。この攻撃一味違うわよ。続いてこれはもうこのままここに留めて下の方を狙っていきましょう。倒しきれないか。わしの指示に従えば負けはせぬ。3マスだとフレームあたりしか使えないんで、このケンタウロスの方が怖いので、行くぞ。遠距離やってくるのでこれ狙って、あとこのワイバーンどうするかな。ここまで持ってって倒しきれない。まあでももう気空系のところに有効な特攻効果のある弓部隊は敵にないので、気空系もガンガン前に出しても大丈夫でしょう。これ魔法フレーム多分ゴーレム系に有効だと思う。行ってきましょう。飛空系が多ければ南の方の水辺のところ、海賊の方向行ってもよかったのかなという気はねするんだけどね。ここまで持ってって、だが命中 77%、 なんとか当てった。狙うならば魔法でもいいか。魔法はヒールか。技近距離しかダメ。これで倒しきれはしないけど、もう大丈夫かな。この後は今クリティカル出て倒しきることができている。これいけるね。強いディワインレイ。まあそれでもそこまででもないか。219、もっとねダメージ与えてもらいたかったけど。承知しました。そろそろ撤退するんじゃない。まだか。フロスト154、どんどん攻めていくんであれば敵のこの大将を
倒して撤退に追い込んだ方が次攻め込む時にその部隊が出てこなくなるので楽なんだよね。 A だけでも倒すか一気に。油断せずに行きましょう。周りのところを削っていくのももちろんいいんだけどね。やめて。削れば敵のマナーもね減らせていけるので、そこら辺狙うのもいいし、逆に大将のみを狙ってって次のターン出さないように持っていくのもありだと思う。まあそこら辺どうするかが悩みどころだよね。まあどのみちこれ撤退に追い込めばこの捕獲できる可能性もあるので、倒さなくてもある程度悪影響をね、撤退に追い込むだけでも悪影響を与えることが可能となる。倒しきった。神よ、私に最後の力を。ではあとはオートで大丈夫でしょう。これでヘマックすることはないと思うけど、あーそれ攻撃やっちゃうの。あらゆる戦場の変化を捉えるのじゃ。できそうなユニット、そっかそっか、回避狙いで戦うという手もあるのか。飛空系でゴーレム狙うのは面白そう。最高の色彩。うん、まあ倒してもいいかな、経験稼げるんだれば。指示を送れ。よくない流れだね。ここは引いておこうか。というわけで初戦まず制することができています。今日の勝利に満足せず、より高みを目指さなければ。だがここ倒すのはいいんだけど、その後の生き手が難しいんだよね。さて、林道捕獲倒しきらなかったね。無事オルタニアの戦い制して、おっとこれどこかまた行ったね。ああなるほど、2箇所から1箇所攻めるなんてこともできるんだ。で今回海賊の方が倒されてる。それじゃ大統領はもうとっくにお亡くなりになっていたっていうの。いかにも。こうしてかすかに息をしておられるのはアーデン様の生前の強い意志がそうさせていると言っていいだろう。まさにマナの力でも偉大なるルーンの騎士だけが持つ深淵な力と言えるかもしれん。そんな。わしとエルザ様も初めはそう認めたくなかったんじゃがな。祈りを捧げているうちにアーデン様の真意を聞き止めてしまったのじゃ。ムーラムールジュゴンドゥーラー。シュガー、父はね、今自分が死んだことが公になればこの国は大混乱に陥ってしまう、そう思い詰めていたのだから。アーデン様は昔から自分の後を継ぐのはエルザ様しかいないと思っておられた。それにエルザ様があの建国の女神
ムールエンジェ三姉妹の再来。心あるルーンの騎士たちがそう呼んでいるのもよくご存知じゃった。だがの、確かに評議会では次の大統領は俺だとかなんだとかいつも揉めてるもんね。うん、だから皆がすんなりとエルザ様を後継と認める時期が来るまでアーデン様はお亡くなりになることができないのじゃ。エルザお姉ちゃん、泣かないで。私も悲しくって泣き出しちゃうよ。ごめんね、シュガー。でも私は悲しくって泣いてるんじゃないんだよ。え？父は私が一人前の騎士と認められないうちは自由に死ねないんだな。そう思うとなんだかかわいそうで。エルザ様、自由に死ねない？そのうちにシュガーにもわかるよ。自由でいられることがどんなに幸せなのか。確かにアーデン様がエルザ様のために生きながらえようとなさっているのは我らルーンの神のおぼし召しによるもの。だがその神のご意志がアーデン様をいつまでも解放なさらないのも事実なのじゃよ。ということでメインストーリーらしきものが今ありましたね。大魔法師に近づいたかな。早くシュガーを前線に出したいけどどうなんだろうな。レベル7でいけるかどうか。レベル10まではあと3ターンぐらいね。3節経ないと無理だと思うんで。さてここからだとオルタニアに部隊集めて、これどうするかな。下行くかそれとも右行くかなんだけど、あ、これ右誰もいないね今のところ。この時どうなるんだろうな。ちょっとここも前線でなくなったんで、この部隊を3部隊全部オルタニアに移動で、オルタニアからは部隊を多分ナリージュ行くかで、ナリージュ抑えればもう上とこの右側とそして下全部に対する抑えができるので、で敵はこっちが複数ルートあるので全部に分散しなければいけなくなるので、そうなるとまた攻めやすくなるんだろうと思います。次ナリージュ目指しましょう。ではそのあたりの設定やっておきます。では進行しましょうか。このままいつものメンバーでこの方向、多分敵の君主がいるんじゃないかな。これは行きましょう。5000ぐらい戦闘力かかってるんだけど、オートではなかなかねいけないというのがちょっと辛いところか。全部自分でやっていかなきゃいけないんでね。ナリージュの戦い、早速やっていきましょう。これもまた水辺だね。とはいえ敵も撃って出ることが多いのでそこら辺問題ないか。ルド、マルコ、待っていたぞ、この時を。我が国
そしてモハナハへの暴虐、戦乱を招いたマナサリージアをこのエンジェの剣が裁いてみせる。暴虐だと？かつて我が国からマナストーンを盗み出した逆賊にまだ土地も命もある。それこそ慈悲というものであろう。お前は我が父やロマノフ法王が築こうとした和平を閉ざし、モハナ派と財派が戦場でしか言葉を交わせぬ時代を招いた。その罪はあまりに重い。30年戦争で滅びるべき宿命であった竜を生かし続けた神の慈悲、世はそのようなものを持たぬ。故にお前たちの命もここまでだ。掛け合いの会話ありましたね。高潔なる者は決して引かぬ、進軍あるのみ。ルドが今一番最初に行動ということはかなりレベルが高いはずなんでね。レベル24では、部隊の移動だけはやっておきましょう。では全てがこのルドに味方しておる。終わりだ。2段目、これは、ちょっと待ってくれ。やれやれ、衰えたものじゃな。何、そんな一気に持ってかれるの？まあでもモンスターは今のところ倒されてはないので、捕まってもないしね。多分これ捕獲は勝てばなんとかなると思う。となるとこれルド一気に倒すか。負傷者の治療も見落とさないようにしないと。いやびっくりだな、まさか一発で持ってかれるなんて。耐えられるかしら。思いもしなかった。ここで全部倒しきれるかどうか、囲いに行きたい気もするけど、外れんの。あれこれ動かせないんだ。命中低いのと効かぬ。100ぐらいか。小賢しい。クリティカルを食らってる。そっか動かせないのか。寄せたい気はしたけどね。その程度か。153。これは逃げなければなんとかなるんだけど、後ろの方に下がらなければ。だがこれ遠距離系やってこられると多分強い魔法があるはずなので、それやられるとどうにもならないかもな。で攻撃はないと思うので待機。みんな遅れるな。寄せてもこのターンで倒せなければ意味がない。せい。その程度か。ドラゴンが持ってかれるかもしれない。倒せないか。どう考えても敵のターン必ず経過することになる。ゴーレム持ってってもいいけど、これはこれで怖いんでね。でもゴーレムに対してここら辺が攻撃やってくれれば多分耐えきれると思う。そしてこれは攻撃ホーリーワールド、全ての敵に対して小ダメージ。違う、これ一直線、全ての敵に対して小ダメージになってるけど、なるほどね。 R ボタンで一応状況確認が可能。57か。回復かな、もしくは退却する可能性あるんでね。このドラゴンが危ない。様子見ましょう。
退却すること願って、なんか武器持ってかれたのはちょっと尺に触るけどね。はい、どうなる、ここ、この3ターン目戦い続けろ、敵はひるんで。ホーリーワールドは全体か。なるほどね、ディバインレイ、これどこに来るか。ゴーレム、よし、盾役やってくれた。ドラゴンもダメージ食らうけれども耐えきれている。これだよね、うん、あー、なんとか防げそうだ。あ、これ敵押し出し効果がある。敵はおじけづいて、いやまあ今よ、あのじいさん倒されたのは何だったけど、ばかりはしょうがないか。魔法で技で何かできるか、どちらも何もできない。隣接した部隊の攻撃力を上げる、あーゴーレムとかだからな。これ挟み込むようにと思ったけど挟み込めない。倒しきるね、当たれば。その程度か、勝ったとは思わぬことだ。いや予想以上にびっくりしたな。あ、で敵結局、あ、2体ほど捕まえられてる。後ろの方の部隊は捕まえられなかったけど。今日の勝利に満足せず、より高みを目指さなければ。多分あの赤いのは解放されるはずなので、誰よりも強くなる、戻ってくるはず。エミュート捕獲、エーリス捕獲。ここでの戦い、うん、なんとか多分捕まってないと思う。いやーでもまさかの展開だったな。そしていよいよ敵から攻めてくるという状況になった。戦闘力はほぼほぼ互角だけど、どうなるか。